俺たちの小林国明行く。トラハンター小林国明が68歳で死去、度重なる癌闘病。初代タイガーマスクのライバルで、トラハンターの異名でも知られる、元プロレスラーの小林国明さんが死去したことが、10日分かった。68歳。長野県出身。複数の関係者によれば、ここ数ヶ月、癌を患って闘病生活を送っていた。体調には波があったようだが、体重はかなり減っていたという。あの髪型、パンタロンロープ振って帰ってきたところに前蹴り、フィッシャーマンズスープレックスプロレスラーにも強さが必要なんだって、小言言う OB どんどん減ってる。タイガーのライバル3人ともいなくなっちゃった。寂しいね。小林のイメージ。G メンの香港空手シリーズで活躍した、倉田康明みたいなイメージだった。フィッシャーマンズスープレックス。小学生時代にフィッシャーマンズスープレックスを、初めて見た時は衝撃的だった。こんな斬新な技があったのかって、今、冷静に考えてみたら至ってシンプルな技なんだけど、スープレックスはバックを取っての、ジャーマンみたいな時代だったから、前方から投げてクラッチするって、発想がそもそもなかった。個人構想マスター。小林は個人構想マスターだった。初代タイガー、淵、広斎藤、三沢タイガー、北原、斎藤明俊、野上、小倉高田、長谷あたりとも激しくて熱い試合していた。小林と狭山。狭山はね、横柄な態度を取られると切れちゃうんですよ。街でヤクザに絡まれた時はぶっ丸すぞこの野郎ってやって一緒にいた親分に謝らせていましたからね。そんなだからほとんどの先輩と喧嘩したと思いますよ。僕はリングの上以外で、狭山と喧嘩したことはないですけど、小林と狭山は一緒に海外修行してた。親しい先輩後輩だったけど、先に帰国した狭山がタイガーでブレイクしてて悔しくて、徹底的に潰しに行く敵になりきって、互いに高め合った話エモい。だからこそ、初代タイガーマスクと小林国明の試合は、今見てもクソ面白い。2戦目なんか今見返してもため息出るほど素晴らしい戦い、昔のプロレスは本当に見せるプロだった。結果わかってても気づいたら熱中して見入ってしまう。普段は、仲がいい二人だからこそ、あそこまで息があったのか。タイガーマスクでブレイクした時になんとか、小林国明をブレイクさせたくて、トラハンターにしたのが狭山。狭山には感謝してもしきれないと小林は言ってた。狭山は小林を UWF に誘ったと語ってた。小林さんならこのファイトスタイルでもいけると。実力派ヒール。相手を挑発して騒ぐタイプの、騒がしいヒールとは一線を画する存在。寡黙なのにヒールというのは異色だった。マスク剥ぎは徹底していた。相手の弱点や故障箇所への執拗な攻撃。ヒールレスラーとしての資質は、高くて鉄頭鉄尾貫いていた。反対側の勢力下にいてもどこか一匹狼。今のプロレスにこういう選手はいない。マスク剥ぎは面白かった。本気を出せばマスクを簡単に、剥がせるのに剥がせない演技は一流。ジュニアの重鎮。新日本では WWF ジュニアヘビー、NWA 世界ジュニアヘビーを奪取できなかったが、全日本では NWA インターナショナルジュニア、世界ジュニアヘビー級王者になってた。その後、新日に戻ってきて IWGP ジュニアヘビー級王者になって、両国国技館で長谷の国内で優戦。TPG が登場した日で負けて王者から転落した。嫌いは最高の褒め言葉。狭山タイガーの動きを見ると、そりゃ子供たちが引きつけられるのもわかる。そしてそのマスクを剥がそうとする、小林が憎くなる良い演出だった。嫌い、憎いは当時の小林国明に対して、最高の褒め言葉。マスクに手をかけて客席から悲鳴、全国のトラファンからヘイト集めた。悪役ぶりにレスラー冥利に尽きる。斎藤明俊との抗争。精神科医官との抗争は熱狂した。一度目はあっという間に KO 同然でボコボコされ、二度目はアームロックで仕留めた。明俊が新日本プロレスに喧嘩を打って、立ち向かった姿もかっこよかったけど、受けて立つ小林さんの姿もかっこよかった。めっちゃ男臭くてかっこよかった。不穏試合。この試合は、山ちゃんが第二次 UWF に行く前に、ファンに何か強烈なインパクトを残した方がいいという、
小林さんからの提案があっての喧嘩試合だったのがことの真相らしい。ともすると、自分はボコボコにされて、弱いイメージがついて回るかもしれないのに、本当に情がある優しい人。人柄。Facebook で友人になると、誕生日には必ずメッセージをくれるような、ファンを大切にする人でした。両絡みでも良い人エピソードしかない。俺はトラハンターに夢中だった。昔、狭山タイガーのサインもらおうとしてすかされた、小学生の俺。タイガーはちょっと、待っててね。すぐ戻るからと言ったきり戻ってこず。そこに現れたのが当時、構想真っただ中の小林選手。ダメ元でサインを頼んだら俺のサインでいいの？タイガーじゃなくて？俺のじゃ友達に自慢できないぞわら。リングと全然違う、笑顔100で気さくに、サインをしてくれて写真まで一緒に撮ってくれた。トラハンターの意外な優しさに調子に乗ってタイガーが憎たらしいですか？と質問するとそんなことないよ、笑い選手だし、投資害があるから俺もタイガーとの試合に夢中なんだよと笑顔で答えてくれた。それからは俺はトラハンターに夢中になった。やっぱ小林邦明。ダイナマイトキッドでも、ブラックタイガーでもなく、やっぱ小林邦明。とにかく驚いた、あのタイガーがめちゃくちゃやられてる。どう見てもタイガーより強い、そしてフラフラのタイガーのマスクを剥げに。こんな驚かせたレスラーは他にいない。ご冥福を祈ります。お疲れ様でした。ありがとう。トラハンターよ永遠に。ご視聴ありがとうございました。